こんにちは、ハイジーです。というわけで今回はリクエストが多かったので、もうやるしかないぞということで買ってまいりました。こちらでございます。でりーん、蒙古タンメン中本汁なしマーシン麺、レンジで一撃。麺の上に辛そうなものが乗っかってて、上で火吹いてるやつ開けてみますと、どんな感じなのでしょうか。はい、袋の中に麺とあんが乗ってて、その上に別で花椒入りラー油が乗っかってるという、これを入れる量でピリ辛、中辛、激辛の調節ができるそうでございますが、まずはこれを取ってお皿の上に乗っけてレンジで7分半ですね。結構するんですね。ここで報告するほどでもない報告のコーナーなんですけれども、こちらが先日娘と一緒に作ったバイキンマンジョウなんですね。本当はここに2本角が立ってまして、それが取れちゃってるんですけれども、こうやって開けるとバイキンマンがいるっていうバイキンマンジョウなんですけども、これカプセルが中に入ってるんですよ。で、こっちはカプセルをむき出しにして、こうやって開けたらこうドキンちゃんが入ってるっていういい仕様になってるんですけども、よくよく考えたらカプセルからそもそも出てきたものがカプセルに戻されるというやるせない感じで、最後のこれ開けてみますと、できましたと。わー、もうすごい匂い。いい匂いだね。うわ、刺激してくる。ニラとニンニク臭がかなり効いてる感じがしますね。混ぜていった方がいいんですかね。麺に関してはこのように平打ち麺の感じですかね。しっかりちょこちょこ豆腐が入ってるという感じでございます。結構入ってるね。まずはラー油を入れずにこのまま食べてみましょうかね。赤い点々みたいなものはところどころに見えますので、おそらくちょっとは辛いと思うんですけれども、いただきます。思ってた以上に辛い。うまいんだよ。いつも通りうまいんだよ。でももう辛い。ちょっと汗がじわっと吹き出してくるくらい辛い。ちょっとこれちょっとずつ段階踏んでいきましょうか。もちろん耐えられない辛さとかそういうレベルじゃないんですけれども、なかなか辛かったっていうびっくり感がありましたが、どのくらいかな。ちょっと待って、結構いけない色してるね。ここをちょっと結構行き渡らしちゃってるけど大丈夫かな。これ結構魔界の色なんじゃないの？大丈夫？食べてる時の旨味が辛い。後追いだ。これ後追いタイプだ。食べた瞬間はこのラー油をかける前よりもすげえ旨味が増して、あれ良くなったじゃん。しかも別に辛くなってるわけじゃなくて旨味が足されただけだと思うんですけども、後追いだ。後からこっそりつけてきてグワって捕まえてくるっていう探偵タイプだ。だってこれさ、ほらもう今の一口よ。これ一撃。これ一撃でこれをほら、もうすでに燃え盛ってる焚き火にもう火をくべてる感じで、もうすでに着火してるからどんどん激しくなってくる感じ。これただうまいんだよね、これ結局のところ。何この辛いやばいって思いながらもうまいからもっと食べたくなっちゃうってこの感じで、残りのこれもう全部もう全体に行き渡って、結構まだ残った。結構まだまだ、これ大丈夫なの？結構まだまだ残っちゃってたけど、やっぱ全部入れるともう全体的な色も全部変わってくるね。これ時間との勝負かと思われるので一気に書き込んでいきましょう。これ来るね。ちょっと待って。後味が今こうやって喋ってる最中に通り過ぎる、もう息が痛いの。そんで息が痛いからと思って黙ってたで、また痛みがこの辺で充満してくるっていうのと、唇も痛い。量はいっぱいあるから痛いけどうまいし、なんかね、体がほぐれて元気になってくる感じはやっぱり共通だね、中本さんの。これなんだろう、特にここからこういう感じのこっから上が辛いっていう、だから辛さの V ネック。唇がとにかくヒリヒリ痛い。なんていうんだ、スーパーリップで攻められてる感じっていうか、痛くなってる唇を中心として全部が熱い。なんだで食べていきますと、このように最後はあんが残るので、人によってはご飯を投入して追い飯を楽しんでもいいかもしれません。うまい。はい、
ごちそうさまでした。というわけで今回の蒙古タンメン中本さんのうま辛新麺なんですけども、結果的に言いますと、結構なシャワー浴びたレベルになります。シャワー浴びれます。最近残念なのはユニクロさんのこのシャツの質が良すぎて汗が T シャツの上からわかんないっていう悔しさはありますが顔はびっしょりです。美味しいものが好きな人とびっしょりが好きな人と、なんか今日眠気でぼーっとしてるなっていう人は食べてびっしょりだと思います。それはいいんだ。それはいいとして、また変なコメント来てんだ。紹介しますけれども、平塚翔吾さんですかね。今日のテスト、ハイジーのことばっか考えてたわ。やめた方がいいよ、それ。集中してテストに。